こんにちは。チベットテレビのテストマです。チベット This Week ではチベットやダレイ・ラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダレイ・ラマ法王はタシリンボジーでの冬季討論会に出席されました。出席大臣と亡命議会議長はドナルド・トランプ大統領とマルコ・ルビオ国務長官の就任に祝意を示しました。弁護士出席大臣は退任するウズレアゼや米国チベット問題特別調整官に感謝の意を述べました。国連専門家は中国による9人のチベット人の思想拘束を調査しました。弁護士出席大臣はインド北東部を訪問し、チベット人のアイデンティティと団結の維持を強調しました。ゲリドマ公安大臣はイタリア上院訪問でチベットを擁護し、ヨーロッパ訪問を終えました。中国連絡担当官はニューヨークでのチャオズヤンシンポジウムに出席しました。トゥプテンワンチン市とトゥプテンギャツ市の両議員、スイスのチベット人を訪問しました。チベット事務所ロンドンのツリヤンギ代表は、ロンドンのダルマセンターとの関係を強化しました。チベット事務所台湾のケサンゲンセンバオ代表は、第2回台湾チベット仏教フォーラムに参加しました。1月18日、ダレイ・ラマ法14世は南インドに再建されたタシリンポジーで6年間にわたるゲシラランパ過程の一環として、ジャムチョット・リクソクの冬季討論会に参加しているゲルク派の主要僧院の僧侶学者たちによる討論技術の発表会に出席されました。ジャムチョは弥勒菩薩による論書を示し、リクソはナガルジュナの推論の60節を示します。この発表会には推定1500人の僧侶が出席しました。法王は挨拶の中で現実に対する誤解を克服する方法として一般に問答として知られている討論がいかに効果的であるかについて言及されました。さらにご自身が若い頃の問答の日々を回想され、集まった僧侶たちに論理と理性で学問の理解を深めるため、問答を完成させるよう奨励されました。1月20日と22日、ダレイ・ラマ法14世は、インド・カナダカ州バラコピのタシルンボジーで一連の重要な謁見を行われました。1月20日、法王は特別な支援を必要とする人々のためのリハビリセンターであるカルナーホームの子どもたちと、またパリ語とサンスクリット語の国際ビッグ交流プログラムの参加者たちと面会されました。1月22日には、法王は歴史的な節目として、ニマ派の二層として初めて栄誉ある獣学位を取得したナムルリ二層院の20人の獣と面会し、仏教教育における二層らの画期的な功績を祝いました。中央チベット政権の弁罰に出席大臣及びチベット文明議会のケンボスナムテンベル議長は、第47代アメリカ合衆国大統領に就任したドナルド・トランプ氏と国務長官に任命されたマルコ・ルビオ氏に心からの祝意を表しました。ケンボスナムテブル議長はアメリカの長年にわたるチベット支援に感謝の意を表し、民主主義、人権、そして中道アプローチによる中国チベット紛争の解決への支持を強調しました。また、チベット人とアメリカの揺るぎないパートナーシップを強調し、トランプ大統領のリーダーシップの下で協力関係が引き続き発展することへの期待を示しました。弁罰に出席大臣は、トランプ大統領が世界的な民主主義の価値観への取り組みに触れ、特にトランプ大統領の最初の任期中の2020年チベット政策支援法に署名するなど、チベットの大義を推進する上でのトランプ大統領が果たした役割に感謝しました。また、ルビオ長官のチベット人権擁護と中国チベット紛争への深い理解に対し、祝辞を述べました。両首脳はアメリカとチベットの関係がますます強化されていくことを約束し、世界の自由、正義、人権の擁護における米国のリーダーシップの重要な役割を強調しました。中央チベット政権のドマゲリ大臣は16日、ローマを訪問した際、アンドレア・デ・プリアモ上院議員やイレニア・マラバジ上院議員を含むイタリアの国会議員と面会しました。大臣は中国のダム建設計画による環境問題やダレイ・ラマ法の生まれ変わり、そして法の90歳の誕生日に向けた準備など、重要なチベットの課題について説明しました。
大臣はイタリアの揺るぎない支援に感謝の意を表し、デプリアモ上院議員はイタリア議会におけるチベットの懸念に対処する決議案を発表しました。1月17日、大臣はイタリア仏教連盟のフィリッポ・シャンナ氏を含む支援者らと対面及びオンラインで会談し、イタリアにおけるチベット仏教と文化の促進への支援者らの貢献を強調しました。大臣は1月18日にヨーロッパ訪問を終了し、チベットコミュニティの代表者や支援団体に対し、揺るぎない支援活動への感謝の意を表しました。ベンバチン主席大臣は退任する米国チベット問題特別調整官のウズレゼア国務次官に対し、在任中のチベットへの揺るぎない支援に対して感謝しました。また主席大臣は書簡の中でバイデン政権がチベット問題を優先的に取り上げたことに感謝し、米国とチベット関係強化におけるゼア氏の重要な役割を述べ、チベットのための国際的な人権擁護における画期的な出来事として、チベット中国紛争解決促進法の成立を取り上げました。主席大臣はゼア国務次官のチベットの指導者たちとの関わり、ダラムサラへの訪問、そしてチベットの大義に対する取り組みを称賛し、これらがチベット人たちに希望を与えたことを述べました。またアメリカの官僚リチャード・バーマン氏とカート・キャンベル氏、さらには米国国際開発庁などのアメリカの機関の継続的な支援にも感謝の意を表しました。ゼア国務次官は主席大臣への書簡の中で、チベットの権利へのアメリカの取り組みを再確認し、重要な課題を進める上での中央チベット政権の協力に感謝しました。また、送別ビデオの中で自らの任期を振り返り、チベットの大義への思いを語りました。国連の人権専門家9人は中国政府に対し、9人のチベット人をはじめ、チベット及び東トゥキスタンでの他の人権擁護者、ジャーナリスト、活動家の不法な拘束と思想について深刻な懸念を表明しました。2024年1月14日に発表され、2025年1月14日に公表されたこの声明は、強制思想や隔離、拘禁を通じて中国が文化的、宗教的、そして人権的表現の抑圧を継続していることを示しています。専門家らは、セド氏、コリ氏、ツリンタジ氏を含むチベット人の安否についての情報を求め、彼らの拘束の法的根拠を疑問視しました。また、チョーダル氏の事例のように拷問や非人道的な扱い、拘束中の死亡に関する報告について警鐘を鳴らしました。その書簡は、お香を焚いたり、ダライラマ法の画像を所持したりする行為での逮捕を事例に挙げ、中国の宗教の自由に対する弾圧を非難しました。また、宗教遺跡の破壊や僧侶二層の強制移住を含む宗教の中国化を批判しています。専門家らは、これらの行為が国際人権基準に違反していることを強調し、中国に説明責任を果たすよう求めました。書簡には、強制思想、発言の自由、信教の自由などの分野を専門とする国連の9名が署名しました。中央チベット政権のペンバチン主席大臣は1月19日から2月5日までの期間、ニューデリー及びディマプール、イタナガル、トゥティン、ミョー、テーズ、ダジリンなどインド北東部のチベット人居住区を公式訪問しています。この訪問はチベット人コミュニティとの関係を強化し、課題を評価し、既存政策の見直すためです。ディマプールでは主席大臣がチベット人コミュニティに向けて演説し、彼らの自立を称賛し、人口の変動の中でチベットの文化と言語遺産を守る重要性を述べました。また、チベットの自由闘争における団結と関与の必要性を訴え、中国政府の同化政策に対抗するための教育と言語の役割を伝えました。主席大臣はまた、デジタル化プロジェクト、スタッフの能力向上、人口統計調査など内閣の取り組みが大きく進展していることを報告し、中道アプローチの重要性を再確認するとともに、世界政治力学の戦略的ナビゲーションとチベット人同士の団結の必要性を強調しました。イタナガ滞在中、主席大臣はアルナチャルチベット支援グループ及びインドチベット調整事務所のメンバーと会談し、現在進行中の人権擁護活動や協力戦略について話し合う予定です。1月17日、ワシントン DC にあるチベット事務所のツティム・ギャット中国連絡官は、チャオズヤン氏の死去20周年を記念するシンポジウムに出席しました。このシンポジウムは風潮財団と中国民主党によって主催され、
北京の春の府賓市が議長を務めました。イベントには中国の著名な知識人が集まり、チャオ氏の功績について考察し、米中関係や中国の民主運動について議論しました。チベット亡命議会の定期訪問プログラムの一環として、議員のトゥプテンワンチン氏とトゥプテンキャツー氏らは1月18日にスイスでの講演を渡きりにヨーロッパツアーを開始しました。このイベントはチベット事務所ジュネーブのティネチュキ代表、スイス・リキンテンシュタンのチベット人コミュニティのドロンサン・ギャツォ会長とケサン副会長、そして地元のコミュニティが参加しました。イベントでは議員団による洞察に満ちた講演が行われ、チベット人コミュニティの副会長による挨拶に続き、会長による報告が行われました。火曜日、チベット事務所ロンドン代表として最近就任したツリヤンキー氏は、支援活動の一環として3つの仏教センターを訪問しました。1月11日、ヤンキー代表はサイキャディジンを訪れ、生ジャンバタイエとそのチームから温かく迎えられました。話し合いはダレイラマの90歳の誕生日を記念して、超チベット政権が予定している時期の年に向けた協力に焦点が当てられました。1月16日には、カギュサメゾンを訪れ、ラマザム所長と共に記念の年に向けた協力の可能性について話し合いました。1月20日には、レルン・ダルマセンターで月曜の祈祷会に参加し、モリン・フリップ氏やチベット仏教の僧侶たちと面会し、さらなる協力関係を模索しました。ヤンキー代表は、ダルマセンターが精神的な慰めを提供し、文化的交流を促進する役割を強調し、今後数ヶ月のうちに仏教センター以外への働きかけを拡大する予定であると述べました。チベット事務所による第2回台湾チベット仏教フォーラムが1月16日から17日にかけて現状大学で開催されました。チベット仏教研究センター及び国際チベット仏教研究所と共同で開催されたこのフォーラムは、カンギュルやテンギュルを含む仏教拠点をチベット語、中国語、サンスクリット語に翻訳することに焦点を当てられました。ケサンギャンゼバオ代表は、ウェン・シーザオホイ氏やチェン・ミングル氏といった主要な人物と共に開会を宣言しました。フォーラムではチベットと台湾から20名の著名な学者が学術論文を提出し、用語の基準化、翻訳者の育成、台湾におけるチベット研究の拡大について深い議論が行われました。特別プレゼンテーションでは、ムランプロジェクトの天神健ラプ氏による翻訳における技術の統合に関する議論や、天神ナムドゥルリンポチェやスナム・ワンゲット居住などの学者による言語上の課題に関する論文が発表されました。円卓討論では著名人が司会を務め、翻訳の実践を改善し、協力関係を持続するための戦略が議論されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。